ことだけいいな。了解。ちょっと。あ、ごめんなさい。YouTube 始まったんだな、これ。これは YouTube 閉じた。はい。というわけでもう一回いきますか。ごめんね。いえ、全然大丈夫です。よいしょ。もう Zoom で参加されてる先生は OK なんですけども。よいしょ。はい、というわけで改めまして、YouTube でご参加いただける先生も、こんにちは、石田と申します。毎年恒例のお盆シリーズですね、昨日から始まりまして、昨日は岩崎博先生にご登壇いただいて、エコーガイド化腰痛神経根ブロックについてお話を していただきました。で、今日は、わちゃわちゃ系の新メンバーである前田博樹先生にご登壇していただいて、今日から僕ら何をやるかというと、実際にですね、僕が今、函館に帰ってきました。旭川から今日ね。で、僕が函館にいて、前田先生が名古屋にいて、で、この僕と前田先生とで双方向ハンズオンの実験をちょっとやってみようかなというふうに思っております。で、前半は、機器のご紹介になります。実際に機器を接続するということになっていきます。で、その機器に関してはですね、今メッセージにこう URL を送りますが、よいしょ。双方向のオンラインハンズオンに必要な機器を、税込み5万5000円以内で構築するという動画を作ってですね、YouTube に上げてますので、そちら参考にしてみてください。QR コードはこちらになります。はい、というわけでですね、前半は早速、前田先生にですね、よいしょ、機器の接続をやっていただいて、その後ですね、実際に僕と前田先生で、双方向ハンズオンやっていきたいと思います。もちろん皆様からのご質問にも前田先生がバシッと答えてくれるはずですので、普段の診療で疑問があるところ、病室したいところあったらですね、前田先生に言ってください、僕じゃなくてじゃあ早速前半始めていきたいと思います。はい、僕から前田先生に送った機械を使って今から2画面を構築していきます。はい、それでは、私今こちらの送りました前田と申します。よろしくお願いします。よろしくお願いします。はい、今この画面はですね、一応iPhone で今 Zoom に入っていまして、今からこのパソコンに対して、このエコーとパソコンとこの機械たちを使って、2画面の構築をしていけたらと思います。よろしくお願いします。よろしくお願いします。北海道函館から2つだけ荷物届きました。めちゃくちゃコンパクトで最初びっくりしました。石田先生からお荷物です。一応ちょっと先開けちゃったんですけど、中身をちょっととりあえず出していきます。まず段ボールを開けるとですね、こんな感じで紙が1枚入ってまして、一通り、入ってる内容物が、書かれていました。この辺に石田先生の親切さがとても伺えます。ちょっと中身をじゃあとりあえず出します。こんな感じですかね。これで一つ空になりました。うん。もう一つがちっちゃい箱ですね。こっちには箱が、機械と箱が一つずつ入ってます。これちょっと後ほど使います。さて、では、石田先生、早速セッティングしていっても大丈夫ですかね。はい、どんどんいっちゃいましょう。じゃあ、まずは、電源を取りたいと思います。親切に、延長コードと、あと、エコーはですね、この三つ穴が必要なので、この三つ穴、が、ついている延長コードを用意していただけます。これをちょっと電源につないでいきます。この辺はたった急いでどんどんやっていきたいと思います。で、これをエコーにつなげます。これでエコーがつな、
使えるようになりました。で、うん、そこから、まず、エコーの画面を、じゃあ、パソコンに入れれるように配線をセットしていきたいと思います。今回使うエコーは HS1 ですね。電源をつけておきます。で、エコーはですね、HS1 に関しては、画像出力が、この DVI っていう、こういう端子なので、こちらを、まず、エコーの画面、エコーの裏に挿して、反対側は、HDMI で出力できるコードが入っていますので、こちらを接続していきたいと思います。はい。今画面の下に映っている黒い箱があって IO データって書いてあると思うんですけども、あ、いいですよ、そのまま作業しちゃってください、はい、それがビデオキャプチャーで、その中にですね、エコーの画面と、それから実際にこうエコーを当てるモデルさんの画面をですね、2つを1つに合成して2画面を作っていく格好になります。このビデオキャプチャーが、まあ、肝っていうか、まあ、非常に安価なんですけども、非常に使い勝手が良くて、パソコンの負荷も下げてくれますし、なんだろう、その貯蓄する費用もこれがあるおかげで多分半額ぐらいになってるんじゃないかなというふうに思います。今何か2画面見るとしたら絶対これですね、はいはい、そうだね、安くて確実にやるのはこれですね、やっぱりね。こちらちょっと開けていきたいと思います。はいはい。こんな感じでついてます。ここに、B の方に、エコー、今回、エコーの、HDMI をつないでいきます。ただですね、今回使用する、エコーはですね、画面比率が4対3のものになりますので、ちょっと別途コンバーターが必要になります。こちらも石田先生から送っていただきました。これがね、ちょっと予算の中に入ってないやつで、これが高いんです。そうですね。だから、はい、その4対3のエコーをお使いの方は別途3万くらいかかっちゃうんですよね。なので今回はそれはちょっと別途で購入しました。はい。画面構成が16対9のエコー。今はほとんど16対9が主流になっていると思うので、そのエコーをお使いになる場合はこういったものいりません。ちょっとね、4対3のものだけ、ちょっとこういったものをかませなければならないということになります。これの電源が必要なので、これもつないでいきます。ほいほい。こんな感じで、すごいニッチな。いや、本当にこれ。ニッチな動画になってますが、皆さん大丈夫でしょうか。ビール飲みながら、のほほんと聞いていただければと思います。後半はちゃんとオンラインハンズオンセミナー、2人でやっていきますので、双方向でどんなことができるのかというのをチャレンジしていきたいというふうに思っております。これをつなぎます。これ、つながりました。はいはい。で、ここから、このビデオコンバーターに入れたいんで、HDMI ケーブルまた入ってます。基本的にビデオキャプチャーに入れていくのはもう全部 HDMI のケーブルで入れていきます。 HDMI で信号を拾っていく形になります。で、2つソケットがあるんです。そのうちの今下の方ですね、挿しました。はい。で、これでこの画面はこのキャプチャーに飛んでいったんで、あとは次はあれかな、あ、ビデオキャプチャーの電源入れるのかな。これはちょっと後にします。はいはい、じゃあ次は、このもう一つ、カメラの方、手元を映すやつですね、を用意して、はいはい。手元を映すやつは、今回、今、これ、ズームに入っている iPhone を使いたいと思いますので、そちらに接続します。ここで一度 iPhone の信号を HDMI に変えてあげるんですね。変換してあげるんですね。そうですね。HDMI の先っぽなんですが、
このまま iPhone には刺さらないので、ここで、こちらですね。HDMI が刺さる、もの。これは純正のものですね。で、そうですね。はい、がライトニングになる。ライトニングケーブル。iPhone の充電のやつですね。それに、つなげたり。これ、後ほど、iPhone につなげます。よいしょ。あとは、ちょっと今回使います。で、次は、音関係に対して、ちょっとセッティングをしていきたいと思います。音関係なんですが、今回は、このパソコンの音を、このアンカーのスピーカーに出したいと思います。そして、パソコンの音はこっちに出して、私の声はこのパソコンに入れるために、今回このシンコっていうところの、マイクを送っていただいてますので、これを接続したいと思います。今回、これレシーバー1つに対して2つのマイクがついているんですが、今日は1つしかマイクを使いませんので、これと、あとピンマイクですね。こちらも入っていましたので、これをつないでいきます。この、マイクのやつは後ほどつなげます。で、マイクです。次が、ただですね、私の Mac にはですね、このオーディオの端子が一つしかついていないので、これを二股にするやつを、こちらも、同梱されているので、これを Mac につないで、石田先生、どっちがどっちでしたっけ？さっきのだってるんだったら赤がマイクですか、ね、赤がマイクですね。はい、この赤の方に、このアンカーのスピーカーをつなぎます。赤マイクやで、多分。ああ、間違えました。失礼しました。赤の方にマイクなので、赤の方に、このさっきのマイクですね、をつなぎます。で、青の方にスピーカーをつなぎます。青の方にスピーカーこのままじゃ動かないので電源を取りたいと思います。これですね、これも一緒に入ってました。スピーカーの電源用のケーブルが入ってますので、 USB-A から USB のタイプ B ですね、でつなぎます。これでスピーカーも使えるようになりました。はいはい。ここまで来たら、あとちょっとですね。マイクの音声、マイクの電源、オンにしておきます。はい。あとは、この IO データのキャプチャーのすごいところだと思うんですけど、これ電源必要ないんですね、石田先生。そう、パソコンの USB から電源取れるんですよね。すごいですね。これ別で挿さなくていい、よくて、これを挿すだけでもう電源が入るということで、よいしょ。この凄さってなかなか伝わらないと思うけど、よっぽど、ね、好きな人じゃないと凄さがわからないと思う。電が1本いますので、ちょっとこのマイクも。自分につけたいと思います。今見切れちゃってますが、マイクをね、つけてるところです。はい。ね、これ多分、好きな人はたまんないなと思うんだけどな。そうですね。
詳しくは僕の動画見ていただければ、その必要なものって全部書いてますので、はい。よいしょ。もう一回送っときますね。はい。じゃあ、これで一通りできましたので、はい、ちょっと私のもう一個 Mac の、今、ね、Mac、入ってるので、同じ Zoom のところで、こっちで、そしてですね、このような感じで、今、Mac で Zoom に入っているんですが、このビデオの、ところの設定から、今回使っているこの GVLSU200 っていうやつを選択すると。そうするとですね、もうすでにエコー画面がこちらの方に入ってますので。これで、こっちなんだよ。はい。前田広樹のスポットライト両方使いましょう。こんな感じになってる。あ、そうですね。はい。こんな感じで、今すでに、エコーの画像が見えているかと思います。で、今から一旦この iPhone を退出してですね、Mac の方に、つなぎたいと思います。一瞬、ちょっとお待ちください。はい、こちら退出します。いってらっしゃい。今、すいません。じゃあ、こちらから参加させていただきます。この前田先生のエコーの画面の隣に、前田先生の絵ですね。を入れて2画面にすることで、オンラインハンズオンをやろうというような感じです。この画面のどっちに出てくるのかな？左か右に前田先生の絵が出てくるはずなんですが。音楽でも流しておきましょうか、はい、ちょっと寂しいのでですよ。 よし、これで、はい、戻ってきました。すいません。はい、おかえりなさい。違う画面ですね。はい、これでとりあえず配信の設定は完了できました。試しにちょっとこのボタンを、はい、手元をよいしょ、このボタンをですね、試しに押してみますと、今この A っていうやつがランプ光ってるんですけど、こっちのボタンを押すとエコーになったりとか、うん、これで切り替えができて2つ同時、こんな感じで、ね、手元と、エコーが映るという状態になってます。これ本当にここで全部合成をやってくれるので、パソコンにはこれつなげるだけで、パソコン上はもう全く処理、何にもしてないので楽ちんですね。確かに、私今、新森先生からすごい OBS いらないんですかって言ったら、いらないですね。そうなんですよね。これが本当にびっくりするところですね。これでもう、はいはい、完成です。完成です。おめでとうございます。2分弱ですかね。セッティングも石田先生が普段やられてるやつとか、私が普段やってるようなセッティングよりあっという間でできちゃうので、これで完成っていうのがびっくりですね。はい、できますね。新森先生がご質問いただきました。OBS がいらないというのは非常にすごいことなんですね。その OBS っていうソフトウェアがあるんです。その2画面を作る、パソコンの中で作るソフトウェアっていうのが
あるんですけども、そのソフトウェアっていうのがものすごくパソコンに負荷をかけてしまうんですね。なので、なかなかこのパソコンのスペックが良くないとオンラインハンズオンセミナーが途中で止まってしまったりしちゃって、もうそうなっちゃうと画像が送れなくなっちゃうと、もうそこでもうゲーム終了になってしまいますので、そういう意味で OBS 使わないで本当にそのパソコンの中では一つの画面を受け取るだけの負荷しかないので、これは非常にいいと思います。しかもその値段が2万5千円ぐらいだったよね。いや、安すぎですね。本当に2万ちょっとだったと思います、うん、それってビデオキャプチャーっていうのがを一つ買うぐらいの値段なんで、もう非常に安い値段で、うん、しかも簡単にできるので、うん、これね使って今日うまくいったら、いろいろ、はい、いろいろね画面も変えれるみたいな、いろいろやってみたいですね。はい、さあというわけで、はい、配線初心者の方でもできると思います。はい、さあ、ここでニッチな話ですいませんそれではこれからはですねこれを使って、オンラインハンズオンセミナーやっていきたいと思いますけども、何やろうか、皆さんなんか日々の臨床でここ出してほしいっていうリクエストがありましたら、前田先生までチャットの方に、いやー、ちょっと勘弁してください。そんな風になるとは今日聞いてなかったんで。せっかくだからどっか出していきましょうか。そうですね。まずデモで、そうですね。やっていきましょうか。じゃあ、こんな感じでできますというのを。一応僕が、これで、スポットライトをどこに当てとけばいいのか。スポットライトは両方とも削除しなきゃダメなのかな。ちょっと待ってくださいね。はい。スポットライト両方とも削除してですね、ちょっと僕が前田先生に教える手でちょっとやっていきましょうか、はい、こちらが参加者っていう感じですね。そうですね、僕がちょっと講師役ということでちょっとやっていきたいと思いますけど、はい、何見ていこうか。映しやすいようなところで、分かりやすいようなところで、全骨幹神経とか見てくる全骨幹神経いきましょうか。じゃあ教えていただければと思います。はい、で皆さんはですね、何を見ていただけると一番いいのかな。僕の方を見ると、僕の石田学っていう画面をピン止めしといていただけるといいと思います。ピン止めっていうのはパソコンだとギャラリービューにしていただくと、この僕の今、石田学っていうところの右肩に点々点っていうのが出てきますので、それをこう押していただけるとピン止めっていうのができますので、ピン止めしてください。iOS デバイスとか Android で参加している方はですね、おそらくその僕の石田学の画面をポンポンとダブルタップしますとピンというのが出てきますので、それでちょっとピン止めをしてみてください。さあ、じゃあちょっと全骨幹神経見ていきましょうか。やっぱ前腕に、まあ、短軸でちょっとエコのプローブ当ててください。はい。この辺で、じゃあちょっとやっていきますね。うん、先生の腕だったら 3.5 センチぐらいで、今深さ。前田先生、これマーカー見えてますか？はい、マーカー見えてます。3.5 センチぐらいで多分十分だと思います。はい。はい。で、円海内筋をまず見つけてもらいますか。肘から、どこから探すのが先生好きですか、円海内筋。私はですね、円海内筋は、はい、基本的には、正中神経がやっぱり下通るところ見やすいんで、正中神経からちょっとずつ当たりをつけていきます。うん、はいはい。まず、前腕でこう、前腕の真ん中でですね、これちょっと。じゃあ、はいはい。今画面右、ぼっちが、尺足。要するに、尺骨と頭骨が見えてるような状態で。画面右が尺足なんだ。逆の方がいいですかね。逆の方がいいよね。見てる人にとってみたら、うん、先生やりにくいかな、それだと。そうです。まあでもなんとか大丈夫です。ちょっとやりにくいんですけど。で、
この辺で動かしてると、正中神経が真ん中に、ちょっと、ここに正中神経が見えてる。はい、そうですね。うん、このままずっと、筋位に上がっていくとですね、このまま上がっていくと、円海内筋の間を通って、これ上腕頭ですね。そうですね。確かに先生、正中神経めっちゃ見やすいですね。こういう出し方がまず好きなのと、うん、これ尺骨下が、これが尺骨ですね。もう一回正中神経戻してみてください。円海内筋上腕頭の下に正中神経持ってきてみてください。はい。ね、ここですね。で、上が円海内筋の上腕頭で、下が尺骨頭ですね。基本的には、円海内筋はの上腕頭と尺骨頭の間をこう正中神経が通るとなっています。アノマリーありますけどもね。はい。で、もうちょっともう一回戻りましょうか。せっかくだから戻って。これ、尺骨動脈が今度、尺骨頭の下を通ります。なので、この正中神経とこの尺骨動静脈に挟まれたその部分が、円海内筋、尺骨頭ということがあります。ここね、ここですね。円海内筋の尺骨頭は人口の 10% ぐらいで、これ人種によって違うみたいですけど、人口の 10% ぐらいでは、筋膜が確認できない、そうです。はい。ごめんなさい、脱線しちゃいましたね。はい。はい。で、ここまでは出せました。はいはい。で、ここ正中神経ですね。はい。はい、で、円海内筋の上腕頭がこっちにこう逃げていきます。さあ、そしてこの正中神経、ここら辺の正中神経ちょっと見にくくなるんですね。ちょっと、そうですね。ちょっと見づらいかもしれない、ね。見にくくなりますね。円海内筋を離れたあたりで少し見づらくて、前田先生はそれはめちゃくちゃ 見やすいと思いますけどね。そうですね。円海内筋の上腕頭があって、等速手根屈筋がこれかな。そうですね。これですね。等速手根屈筋。はい。そうすると、この、正中神経が円海内筋の上腕頭の下から出て、等速手根屈筋の下に行くぐらいで、こう、前骨幹神経の下に降りていきます。見えますか、先生？ここから、この辺で。これやね。これ。ちらちら降りてってるやつ、ね。これ。わかりますか？今、前骨幹神経の左側に僕、マーカーってます。ちょっと、もう一回下行っていただいて、見やすいところで一回止めようか。正中神経があって、ここから下に降りていくんですね。はい。で、タンジェントに降りていくので、なかなか難しいんですが。じゃあ、ちょっと下降りてきます。はい。こう動画で見ていくと、なんとなくわかる。これですね。ストップ。これ、わかりますか？皆さん。マーカーの左側、白と白の線に囲まれた黒い、ほんと細い、これですよ。これが前骨幹、これです。今、合流しましたんで、正中神経にね。で、これですね。降りてくる。これです。はい。これが、短軸だとめちゃくちゃ見にくいんですけれども、はい、ちょっと、血管と比べると硬いんですよね。うんうんうん。硬く映ります。はい。神経っていうの。で、ここにありますね。で、親指ぐるぐる回してください。親指、はい。これ親指ぐるぐる回すと動いてるので、これどこまでかな、ここまで全部かな。これ何かというと長母趾屈筋です。で、そうですね、こちらが伸縮屈筋になるので、このこれが前骨幹神経ですけど、前骨幹神経っていうのは基本的にはこの伸縮屈筋と長母趾屈筋、どこまでかな、これは等速手根屈筋かな、長母趾屈筋これかな、これですね、これの間を深層に潜って、このレイヤーを深層に潜ってきます。今これですね。そうですね、これが前骨幹神経になります。だから前骨幹神経見つけるときに、この、伸縮屈筋と長母趾屈筋の間をこう見ていくと。で、伸縮屈筋と長母趾屈筋の間を見つけるためには、この伸縮屈筋であれば指曲げ伸ばし、
超防止屈伸であれば、まあ、親指を屈曲伸展させるか、まあ、ぐるぐる回すだけでいいと思うんだけどね。ぐるぐる回すだけで分かります。はい、そうすると、このレイヤーが分かりますので、なんとなくここら辺通ってるんだなっていうのが分かります。じゃあ、せっかくそこまで出せたので、長軸いきましょうか。はい。全国間神経長軸、ね。ここのところで。はい。どこにあるかな？もう一回。見えてる？ちょっと戻って。ここで、この辺で、どこだ？長母子屈筋と、短母子。多分これやね。それですね。これやね。はい。頑張って。この黒くて細いやつ分かりますか、皆さん。ここにある。長軸にすると分かってきます。まずこれですね、はい。はい。ここにあります。じゃあ、ここにありますよ。だんだん広げていきます。これですよ。ちょっと、あ、ほら、分かるでしょ。こうなってくると分かるでしょ。うん、ちょっとこれは血管やね。ちょっと逃げたな。もう一回戻って、これかなり難しい。ただ、長軸で綺麗に出せると、ああっていうふうに見えてくるので、僕の動画をご覧になった方はわかるかなと思う。これやね。これですね。違うか。ん？これや、これやな。もうちょっと、はい、離れたところの方がいいじゃない。正中神経の本管から少し離れたところの方がいいかもしれないね。もう一回戻りますね。はいはい。正中神経から離れていって。これですね。違うかな。プローブの当てる向きが悪、はい、ちょっと悪いと思う。もう少し内側から当てる。はい、あ、そうそうそう。そうするとね、潜っていくの見えるから。どこだ？これでしょ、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 これでしょ。それですね。これね。うん。はい。この位置で長軸にしたらいいですか？うん、ここで長軸です。正中神経とその下に前骨幹神経が見えるみたいな感じですかね。これだね。その辺ですね。わかりました、うん。これを長軸にしましょう。これを大事にしながら。これですね。さあ。はい、きれいに出てきましたね。右が遠位かな？右が遠位です。そうね。見えますね、皆さん。長軸で見ると、ほら、すごいきれいに見えるでしょ、これ。短軸で見ると、あんな見にくかった構造物が、長軸で見ると、これだけきれいに見えてきますので、これなかなか、見ていくの大変な構造物があるんですが、ぜひ皆さんチャレンジしてみてください。僕ちょっと。これは練習になりますね。これ長軸出すときに、もうやっぱほんとこう難しいんですけど、はい、よいしょ。今僕がどうなってるのかな。これどうしたらいいですかね。これちょっと僕のやつを皆さんは、まあ、電話、まあいいか。こっちのやつができない。はい、こんな感じでちょっと皆さんチャレンジしてみてください。というわけで、僕らを除いて23人の先生方が参加してくださってますが、いかがでしょうか。こんな感じでオンラインハンズオン、どう前田先生。いや、やれそうだよね。はい、いけますね。やっぱりポインター出していただけるんで、石田先生の。そうだね、こっち側からポインター出せるのってやっぱ大事だよね。はい、それがないとかなり厳しいですね。うん、ああ、もっと上、もっと上、もっと下、もっと下とかって口で言うしかないもんね。はい。うんはい、それがあるだけで、とてもこう参加者としては理解が深まるかなという印象がすごいあります。そうですね。新森先生からマーカーはどうやって表示してるんですかというご質問いただいてますが、これマーカーの表示方法はですね、僕の方では、どうなってるかっていうと、これなんか出せるのかな？iPad に前田先生からの、様子を受信してます。で、iPad を Mac につないで、iPad の画面を OBS で Mac に読み込んでます。そうすることで、
前田先生の、映像を受信している、iPad 上のこのマーカーがそのまま Mac 上に OBS で反映されるんですね。その OBS をバーチャルカメラで、Zoom に読み込ませてます。なのでさっき言ったその負荷という意味では僕の方は結構負荷が今かかっているような状態ではあります。うん、はい。というわけで。さあ、皆さんなんか質問ないですか？ここ出してとかあったら僕と前田先生で頑張って。僕ら今一人やってますよ。僕は自分たちの、手が届く範囲であればちょっとやっていきますけど。ないですか？前田先生なんか最近ないそのこれすごいいいよ発見しましたよっていうのを教えていただいてもいいですか？もしあったら。じゃあ手の届く範囲なんですけど結構ギリギリなところ行っていいですか？はいはい、これ、はいはい、マイブームなんですけど、はいはいはい、エコーをやってたら気づいてしまったことを共有してもいいですか？あ、もちろん、もちろん、お願いします。はい。ですね。棘上筋なんですけど、棘上筋って、僕もエコーをやってないと、やっぱり平面の理解がメインで、なんか棘下筋とかは、はいはい。棘下筋とかは、まあなんか、斜層繊維だったりとか、いろいろあると思うんですけど、棘上筋の 3D 解剖ってあんまり意識してなかったなっていうところがありまして、そこに関して共有して、はいはい、ちょっと今、肩出しモードにしました。はいはい、ちょっと待ってくださいね。ですね、はいはい、見えてます。はい。見えてますかね。見えてます。この画面だと、なので、画面右を、後ろにした方がいいかな。後ろにした方がいいですね。うん、画面右を後ろにすると、こんな感じかな。はいはい。こんな感じで、これが。これ極上化、そうです。これ極上化です。で、極上筋が、まあ、ありますね。極上筋これです。上は、はい、あれ、上は僧帽筋。あ、まだ僧帽筋の上部繊維か。あります。はい。はいはいはい。結構、どうしたい？こんな感じで、まあ、本当にいわゆる極上化のところにあって。極上化のところですね。はい。ここまで行くと、上角が、あって、これより内側に行くと第二肋骨、第三肋骨で、今これは前鋸筋かな、多分。そうですね。で、これがいわゆる極上化に。極上化ですね。はい、乗っています。で、こっちが、肩甲極ですね。うん、はいはいはい。で、ここだと極上筋と僧帽筋があるっていう感じなんですけど。上が僧帽筋でしたが、極上筋ですね。はい。はい。この辺のビューはなんかよく見てる感じだったんですけど、うんうんうん、最近ちょっとマイブームなのが、はい、この、肩甲極から、この、上の方ですね。肩甲骨の上の方。要するに前方の方ですね。前方ですね。肩甲骨の、はい、上縁っていうのかな。はい。で、まず全体を俯瞰してみると、極上筋このまま私、クロブ外側に動かしていくと、はいはい、こんな感じで丸くなっていって、はいはい、鎖骨でこれ鎖骨と肩甲極がだんだん近づいてきて、そうですね、肩甲の部分になってくるとですね、閉じるところですね、そうです、はいはいはい、近づいてきて、まあ、もう小さく要するに腱になっていくっていうところだと思うんですけど、はいはいはい、ここからだんだん小さくなっていって、まあ、肩甲に最後はぶつかるっていう感じ。ここですね。はい。はい。で、そこから、
ちょっと手前に戻ると、この辺ですね。で、これは今、鎖骨と肩甲脚が見えてるところなんですけど、肩甲脚、こっちが鎖骨ね。はい。はい、鎖骨が、その消えるあたりですね。はいはい。のところで見るとですね、これ今見えてる組織は、ここで僧帽筋と、棘上筋。で、棘上筋が結構前までせり出していて、そうですね、肩甲骨からはみ出てるんですよ。はいはい、この部分ね、はいはい。はい。で、これアプリで見ると、あんまはみ出てないというか、肩甲、極上下に、収まってる感じがするんですけど、はい。実際はもっとボリューム持っていて、かなり前方まで溢れ出てるようなイメージなんですね。うんうん、私、この部分ですね。この辺ですね。で、ここで、私よく見てるのが、もう一つ、前鋸筋ですね。前鋸筋 の, 上部の。これも前鋸筋になるのかな？そうですね。それが前鋸筋ですね。はいはいはい。で、肩甲骨があって。これね。はい。これがセカンドリブかな？そうですね。これセカンドリブ、ね。これね、骨輪筋、ね。ここで、私が肩甲骨を前傾すると、前鋸筋の上部繊維が収縮するので、はいはい、まあ、これで間違いないかなと。うん。この辺は結構、まあ、血管とか神経気をつけつつですけど、肩甲骨、の下線だったりとか、内転とかを出していきたいときに、前鋸筋の上部繊維が硬くなってたり、短縮していると、こっちに持ってかれちゃうので、この柔軟性を得るために、前鋸筋へのリラクゼーションだったりとか、針をやったりしているときに、ちょっと気づいたっていう、そんだけのことなんですけど、結構このですね、棘上筋のこの溢れ出してるっていうのが、結構見てて、こう、初めて気づいたっていう感じですね。ニッチな番組ですいません、本当に。すごい、まあ本当に、ここ最近一番、こう、私の中ではホットというか、ここからですね、じゃあどうつなげていく、臨床につなげていくかっていうのは今ちょっといろいろ調べてるところなんですけど、はい、アプリで見てもですね、やっぱりこう、こんな感じで、収まってるんですよね、骨の中に。実際は、ここのより上までもっともっこり溢れ出ていて、結構その辺が実は棘上筋の、今ちょっと見えてたかもしれないですけど、筋内腱とかがありますので、うん、今1画面になってるよ。あ、そうですね。今も1画面だよ。はい、OKOK。そうですね。の棘上筋の筋内腱がここであるんですけど、はいはい、あ、ごめん、これ筋内腱を、ね、はい、挟んで、ちょっと繊維が違うんですよね、棘上筋っていうのが。なので、なるほど、その辺、その辺の棘上筋の中のどの繊維を狙うかってなってくると、うん、この溢れ出てるところも、実はこう私の中では、ちょっとまだ確証を得てないんですけど、おそらくポイントになりそうだなって、エコー見てて楽しんでます。確かに。僕、ボトックスやるんですよ。はい。ボツリニスドックスの注射やるんですけども。はい。で、その時に非常に面白いのが、筋肉の中って、はい、ほとんどの筋肉でコンパートメント一つじゃないんですよね。ああ、確かに、うん。本当にそうですね。それこそ前田先生だったら、その、Qちゃんのとこだからさ、筋肉の中に打つ様子、はい、多分見ると思うんだけど、はい、その、深層と深層で、ほとんどの筋肉がコンパートメント分かれてるんじゃないかっていうぐらい薬液の広がりが偏りますね。うん、ああ、なるほど、なるほど。だからおそらく棘上筋もその筋内腱をおそらく境にして、はい、その前方に張り出してるこう、前方に張り出してるこう前にこう行ってる表層の繊維と後ろ側の繊維っていうのは、はい、おそらくコンパートメント分かれてるって考えてもいいんじゃないかなっていう。そうですね。思います。私としてはそう考えているという感じですね。うん、
だからその上腕骨頭に対する働きもちょっと変わってくるんじゃないかなというふうに思いますけど、ね、そうなんですよ、うん、この棘上筋をこれ語り出したら結構あれなんですけど、腱性部と筋性部で付着部が違うんですよね。腱性部は結構前方の方まで、うんうんうん、要するにこの筋内腱がこの辺から出てきてですね、この筋内腱がある繊維っていうのはいわゆるこう結構前方まで小結節の方まで伸びていくような繊維になっていて、でいわゆるこの筋内腱より後ろの筋性部っていうところは結構大結節にダイレクトについていくので、まあ棘上筋の中でもまあちょっと多分これ変わってくるんですよ、うん、ちょっと、まあ、もうちょっと勉強したらどっかで発表しようかなと思ってるんですけどはい、実はちょっと違うんじゃないかなと思ってますし、棘上筋の起死とかも結構特徴的な起死をしているので、うん、この辺が最近個人的にはホットなところで、あんまりまとまってないんでまだあんまりこう言えないところ、うん、ちょっとでもこれはなんかあるはずと思う、狙っていってます。この筋内腱が結構私は棘上筋の筋内腱が筋内腱を挟んでどうするかっていうところがちょっと今のホットワードですね。なるほどな。すいませんに、まあ、ゆっくりのところで本当に申し訳ないです。黒川先生から質問いただいています。副座神経内側室外下肢の病室にトライしてますが、はい、難受しております。何か病室のポイントがあればご教授いただけるでしょうかという。内側室外下肢、はい、室外下肢ちょっと一瞬吹きますね。これ神経として病室するのはもう本当難しいんじゃないかなと僕自身思ってますけど、ちょっと短パンだろうかな。あ、こっちにもカメラが。前田先生出せます？いやー、副座下肢は血流で見るみたいな感じでしたよね、確か。ちょっと一瞬で短パンに着替えてきます。はい、副座神経の内側室外下肢、あれですね、インフラパテラブランチのことでいいと思うんですけども、僕の理解が正しければこれあれですよね、サルトリウスの表面に出てくる神経ですよね。ここは僕はもうレイヤーでしかやってないですね。この神経自体を独立して病室するっていうのは、僕自身そんな経験ないです。僕自身ちょっとできないんでしょ。前田先生にちょっと期待したいなと思いますけど。戻りました。わかりなさい。出せます、はい、これ。室外下肢ですね。うん、こう難しいところを黒川先生言ってきますね。室外下肢だと、ちょっとお待ちください。いしょ。ちょっと手元の資料をちょっとだけ確認してもいいですか？はい。私は一回まとめたはずなので。すごいよね、前田先生。いえ、どっかでまとめた。よいしょ、僕の方もなんか出せたらいいんですが、カメラは、双方向とかいつ、僕の方のカメラが動いてないってね。そうですね、方向筋貫いてっていう感じですよね。あ、そうだそうです。方向筋を
貫いて、抜いてて、貫いてるはずなんです。これ困ったな。よいしょ。あ、ちょっと出てこない。ちょっとお待ちください。うん、確かにそうですね。サルトリアスとファシアラタを貫いて、出てくると。そうですよね。うん。黒川先生、どこで出そうとしているかだけ教えてもらっていいですか？もし、よろしければ。よいしょ。カメラとかオンにできないんでしたっけ？あ、そうですね。あの参加者はできないようにしてるので、黒川先生の、黒川先生を、よいしょっと、共同ホストにしましたので、もしお声出しだけでもいただいて、あの、アドバイスいただけるんであればお願いします。僕もちょっと脱ごうか。あ、お世話になります。黒川です。よろしくお願いします。ありがとうございます。あの副大神経の内側室外下肢を今、いろいろ調べてたら方向筋を貫通するものと表層を通るものと深層を通るものと、はい、こういろいろなバリエーションがあるみたいなんですが、はい、だと思います。はい、あの患者さんによってそのなんかそのあたりの痛みを考えたときに、この内側室外下肢が絡んでることが多いんじゃなかろうかと推測を立てて、方向筋周辺でちょっと病室を今頑張ってやってるんですけど、はいはい、なかなかうまくいかなくてですね。なるほど、なるほど。おそらく人によって走行が違うっていうのが背景にあるとは思うんですが、何かこうポイントがあればご教授いただけたらと思いまして。これはなかなか難しいですよね。かなりキーの方から追っていった方がやはり見やすいんでしょうか。どうでしょうか。そうですね。これ私。はいはいはい。よいしょ。私。これサルトリアスですね。はい。大副大静脈があって。そうですね。これギュッと圧迫。今ちょっと見切れてるさ、前田先生。あの、開けてるところが見切れちゃってる。わかりました、うん。ちょっとお待ちください。僕も見切れてますか？僕の顔は別にいいじゃん。こんな感じですかね。これが方向筋でしょ？そうです。これ。ちょっと待ってくださいね。で、どっちが前？今。今、こっちが内側筋か。前方、これ内側筋か。内側筋か。はいはい。で、ここに。これ発筋だ。はい、これ発筋で、これ方向筋があって、うん、という感じで、はい、見ていって。で、まあ私の場合は、いややっぱりなんかはっきりしないですね。副大神経が方向筋の下にはあるはずなんですけど、なんかこの辺でですね、からこの辺から何かがこう貫いて、ああ、あるね。上がっていくようなビューが見える。あるね、うん。この辺は何かあるのかな。ちょっと白いですか。もうちょっと、うん、
これさっきなんだっけ、前骨幹神経出した時と同じですけど、非常にこう周囲が硬くて中が白い、中が黒いのがあると思うんで、これは、おそらくこれはね、神経でいいと思います、はい。で、ちょっとドプラだけ当てて確認しましょうか。動かさないドプラって難しいですよね。ドプラ当ててみ、これです。ね、そうですね。これですね。血管の隣に、はい、隣に血管があると思うので、はい、多分これでいいんだろうな、きっと。あ、この辺で、なんか、ちらちら反応しそうな、その、ちょっと横、その辺ですよね。うん。すごいね、前田先生。格好が悪いんで。自分の足でやるとこじゃないよ。あ、でもやっぱり、おそらくこの辺なんじゃないかなっていうのが。うん、まあでも、これで貫いてないバージョンは、じゃあどうやって見つけるんだって言われると、ちょっと、もう私はお手上げですね。うん、しかも、ここから先がもう全然、やっぱり、今、これ18メガでやってますけど、ちょっと、厳しいなっていう印象ですね。なるほど。わかりました。黒川先生、これすいません、ちょっと僕らの宿題にさせてください。何かかしらの答えをちょっと見つけてまた動画に上げたいと思いますので、なかなかちょっとなんかいろいろ調べて、ちょっとこう何かかしらの答えをこう出したいと思いますので、宿題にさせていただければというふうに思います。いや、やっぱ質問のレベルが高いね。いや、高いですね。さあ、というわけで、1時間になりますね。あ、黒川先生、こちらこそありがとうございます。ちょっと勉強させていただきます。ちょっと、もし、文献のタイトルがあったら教えてください。その、走行のバリエーションについて書いてあるタイトルがあったら教えてください。僕もちょっと調べてみようと思います。教えていただけるとありがたいです。さ、というわけでそろそろ1時間だから、前田先生終わりましょうか。はい。こんなんでよかったですかね。よし、僕をスポットライトで、前田先生もスポットライト当てて。よいしょと。はい、というわけでですね、今日はお盆企画の中でもかなりニッチな企画になりましたけども、僕らを除いて最後までお付き合いいただいて24名の先生方どうもありがとうございました。でもこれ、まえちゃんあれだね、はい、双方向判断できますね。できますね。できますね、はい、やっぱりこっちでもポインター出せばこっちの疑問点も出せますし、石田先生の方でもポインターが出せれば、今までこのズーム同士でつないでた時に相手の画面のにポインター出すっていうのがやっぱりやりたかった機能だったので、はいはいはい、ただ単にズーム2画面ズーム2画面だとやっぱりそこがあって言いたいんですけど、なかなかそこが今回石田先生クリアしていただいてアイデアが ありましたので、とても有意義な時間になりました。うん、これ今僕のところから前田先生の方にキットをお送りしましたけども、もし皆さんの中でですね、僕らと一緒にエコー解剖の、遠隔双方向ハンズオンやりたいって方がいらっしゃったらですね、僕が一式持ってる機械全部そちらに送らせていただいて一緒にね、その時は前田先生もまた引きずり込んで、はい、ぜひ、はい、ぜひよろしくお願いします。やっていきたいなというふうに思いますので、あまり難しい、あれだと最初に勉強しとかなきゃダメだけど、初学者の先生で今日ご覧になってらっしゃる先生がいて、もし一緒にこう勉強したい、教えてほしいという方がいらっしゃったらですね、もうその配信機材一式送ってですね、一緒に勉強できればというふうに思います。今日は中本達夫先生まで来てくださってますよ。知ってる
る？中本達夫さん。中本先生は私一度運営で関わらせていただきました。ああ、そうなんだ。あ、そうなんですね。僕も、はい、配信のことをいっぱいこう勉強させていただいてます。ですね。この今日前田先生に貸し出したキットなんかも多分このノウハウとか知識の半分ぐらいは中本先生とあと山田先生とか淵部先生とか中西先生とかっていう方がいらっしゃるんですけども、そういう人から教わったことをですね構築して今日やってきました。本当にでもこれいけるよね、双方向オンラインハンズオン。やっぱり今後これ増えてきますかね。石田先生としてはどう思ってらっしゃいますか、この遠隔ハンズオンに関しては。遠隔ハンズオンに関しては僕は増やしていくべきだと思うし、本部があってサテライトがあって、はい、で、はい、ハンズオンやってる様子を見るだけの視聴者の方もいてっていうやり方が一番いいんじゃないかなって思ってて、どうしてもハンズオンってこっちも何人かいるっていう状態ですかね。あ、そうですね。で、例えば僕と、そちらで、まあ、こう、講師の補助をやってくれる先生と、あと学ぶ人が5人いたりするところを、まあ、こう、初学者の先生向けだったら、僕1人に対して2会場ぐらいちょっと頑張ってやるとして、うん、あとはその、ハンズオンをやってる配信を YouTube か何かに流して、それを見るっていうことも非常に勉強になると思うので、例えばそのハンズオンは、例えば講師の先生をお呼びするんだったら、例えばお金をいただいてやるんだけど、そのハンズオンの様子を見てるっていうのはもう全部無料でこう YouTube で流してしまってもいいのかな。まあ、肖像権の問題とかをね、しっかりとやっといて、そうすると、そのハンズオンのこう一番弱点っていうのは費用対効果が悪いところなので、1回の開催でたかだか1人の講師の先生に対して5人とか10人、まあ5人無理だよね、1人の先生の講師に対して 5人の人にしか教えられないっていうことが僕は一番のネックだと思ってるので、このやってる様子をこうさらに配信するっていうような、そういうことをやっていくと、そのなんだろう、エコー解剖のスキルっていうのはこうボトムアップっていうのにつながっていくんじゃないかなというふうに思うんですけどね。そうですね、まあ本当にそのいわゆるセミナーっていうものがオンラインに変わって、でまあ移動のコストを払わずにセミナーを受けれたりとか発信できるようになったっていうところがまず一つだったと思うんですけど、まあハンズオンも同じようにこの移動しなくても今も北海道と昨日ぐらいに決まりましたよね、今日の企画も。そうですね、ああ明日やろっかみたいな感じで、このノリでハンズオンセミナーってやっぱりできないと思うので、なんかやっぱりそのより学びが身近になるのかなっていうのを思うと、それはそれで私ハンズオン参加するのはすごい大好きなので、またいろんなハンズオン出たりして学びたいなと思いました。こういうオンラインハンズオンが増えれば嬉しいなと思います。そうですね、また一緒にやりましょう。はい、ぜひよろしくお願いします。わちゃわちゃ系のメンバーも巻き込んで、はい、ぜひやっていけたらいいなというふうに思います、はいはい、というわけで今日はですね、お盆企画第2弾、わちゃわちゃ系の新メンバーですね、名古屋トリガーポイント鍼灸院の前田博樹先生に参加していただいて、前田先生もこういうの大好きなので、オンラインハンズオンセミナーの、環境構築の構築と実践ということでトライアルをやってみました。ニッチな配信でしたが、最後までお付き合いいただいてありがとうございます。オン企画第3弾はですね、頚椎神経根ブロックについてちょっと喋ります。もしよかったらまゆちゃんも遊びに来て。なぜかというと、はい、昨日岩崎先生の配信をするときに、はい、タイトルとか本文の中に間違えて腰椎神経根ブロックと後に頚椎神経根ブロックっていっぱい書いてあったから、はい、そう思って来られた方もいっぱいいらっしゃるんじゃないかなと思いますか、はい、ので、はい、明日かな、明後日かな、また直前に皆様にご招待状をお送りする形になると思いますけども、明日か明後日か頚椎神経根ブロックについて僕が知っていることをちょっとお話ししたいなというふうに思います。誰かわちゃわちゃ系のメンバーがね助けてくれるはずなので、
さあ、というわけで本当に最後までご覧いただきありがとうございます。そして前田先生ありがとうございました。最後に一言ないですか？大丈夫ですか？大丈夫です。まあ、あのちょっと近々あの現地でのハンズオンを企画してるんですけど、はいはい、あの他の先生なので、まあ、そういうのもだんだんオンラインにしていけたらなって今日思いました。はい、ありがとうございました。じゃあ今日はこれでおしまいです。